暑いですね。暑いですね。今日は最悪です。もともとが下ろすのが2人で降ろしたんで、1人でやる形も作らないとなと思ったら、駐車場を探してそれで引っ張ることにしたんですよね。で駐車場は遠いところしか見つからなかったんです。そうです。1個しか見つからなくて、結局あれですね、そのうち牽引に改造しようと思って、まあまあちょっと手引きですけど、車は少ないんで、ただ心配は車にひかれないからああ、後ろちょっと電気少ないですもんね。そうです。1個2つけてたんですけど、1個壊れて。もうすぐ4ヶ月じゃないですか。はい。なんか変化とかありましたか？変化ですか？そうですね。いやでもなんかやっぱ慣れてきたって感じですかね。で改めて思うのが、4ヶ月経ってなおやっぱ屋台楽しいなと思いますね。ああ、きつい。
台引いてる史上最長みたいですよ距離は。市役所の方が言ってました。記録作るつもりはないんですけど、たまたまですけど、できれば近い方がそうですね。目の前までも本当はですね、あれですけど。屋台の良さとは。はい。屋台って言ったら、人と人のコミュニティの場って言いますか。通常の店舗じゃなかなかないと思うんですけど、特にコロナとかで仕切りもできたし、でも屋台ってお客さん同士が近いんで、初めて顔を合わせるとか友達になったりとか、そういうのを見るとこっちも楽しくなりますよね。ちょっと巡ってきます。以外の場所が見えるんで、ああもうちょっとやなって気持ちになりますね。昼が見えてるからあれですけど、夜怖いですね。お疲れ様でした。お疲れ様でした。着いたぞー。あー疲れた。そうですね、引っ張るようになって。
方言だと覚えやすいかなと思って、はい、それで方言混じりで土源屋ってつけました。福岡の方言になるんですかね。そうですね、最近土源屋みたいな。仕込みが大変そうですね。やばいっす。ラーメン、串揚げ、おでんって。正直ラーメンがなくなれば準備時間もう半分になるんですけど、それはもううちの長所なんで、しっかりしたものを作ろうかなと思ってます。そうです。僕もお客さんの時はやっぱ長浜にラーメン食べ行ってたんで、やっぱ出すならラーメンって思ってましたね。冷凍させますね。こんな感じでこれを温めて使います。一発でこうは炊いて小分けに冷凍させてるんですよ。今からそれつまんです。唐揚げ屋さんどこでやられてます？デパートで場所をお借りして九州の名物唐揚げみたいな感じでいろんなデパートもあってやってましたね。なんか振られてるの。じゃあこれ置いとくの。
思ったら、ありがとうございます。これめっちゃいいじゃないですか。そしたら私の出番だ。私のお酒がやってきたと思います。赤はどこ行った？私を快く引き受けてくれる大将、めっちゃいい人だからな。だからいい感じに移してあげてください。いいお店なんで。はい、エミさんですね。はい、はい、エミがいいです。気に入りすぎて自分の名前を、なんで親からつけてもらった名前がお気に入りなので。笑うの方ですよね。はい、笑う味でエミです。味なんですよね。味なんです。味がいいんですよ、マジで。何これ、鬼滅やん。美味しいのはガチラーメンやと思うんですけど、でも私が好きなのはおでんです。だってビーフシチュー来週からか始まるみたい。何がすごいって、どんだけ大変でも大変って言わないですから。なんかそうですね。そう、ムカついたらムカついたって言わないですから。あんなに私がミスするのに全部笑顔で許しますから。まあ上手にはちょっとね、年齢があるからあれかな。そうなんだ。私なんかかわしてしかないですよね。そう上手にね、かわせたらいいけど、マジスルーでしかないけど、私の場合。で、しかもお客さん、お酒一杯飲んでラーメン食って、はい、ずっとおったけどさ、一杯だけってことですか？そうで、それはやばいな。やばいね。それはやばいぞ。こんばんは、長浜へようこそ。今オープンしましたんで、こんばんは、長浜ラーメンです。こんばんは、長浜へようこそ。今来ましたんで。おでん自体は結構苦労したんですけど、何気に意外としっかり濃ゆめに作ってますスープをなかなか入らないというか、思ったより。なんでいろんな調味料とかだしを調合しておでんのスープを作ってますね。すいません。どっか行った。はい。そうですよね。美味しく入れれたらいいんですけどね。多分これ取るもん間違えてるな。トングだわ。よし、とりあえずこれで。家賃はないんですけど、家賃みたいなのはあって、道路を使用する許可と専用するのに大体約3万円ぐらいですね。はい。あとは光熱費ですね。水道とか。あ、本当ですか。三重でも四日市？いや、全然伊勢の方なんです。あ、伊勢の方。なんかすごい中で、絶対行った方がいいですよ。屋台なんか趣味で週1しかいなくて。趣味でとか言って怒られるかもしれない。あ、そう、素晴らしい。すみません、鶏の香味揚げですね。美味しそう。コラーゲンが結構入ってるんですよね。豚の皮入れてるんで、なんで比較的にマイルドっていうんですか。で、下処理の段階で骨の血抜きとかアク取りをしっかりしてるんで、臭いっていうような豚骨じゃなくて、使ったら臭みを取ったような豚骨になってますね。チャーシューは、このラーメンに使うラーメンのタレを作ってるんですけど、それに漬け込んで炊いてます。圧力鍋とかで。なんでトロトロのやつを一回冷やしてで切ってる感じですね。すいません、生ラーメンですね。
いろいろ実験したんですけど、一番しつこくなくて、剥がれにくいような感じで混ぜてます。幸せの少女。あ、本当ですか。じゃあ玉ねぎですね。はい。いい玉ねぎ。ジャム玉ねぎです。なんかね、ありがとうございます。余計なこと挟むとこやった。美味しいですって。ありがとうございます。私が反応してる場合じゃないんですよ。嬉しい。はい、じゃあ豚ですね。はい。でも大将可愛いでしょ。見てこの顔。この笑顔。やめてやめてやめなさい。マスコットキャラクターみたいな。こんばんは。長浜へようこそ。今空いてますんでちょうど。あ、どうぞ。あ、大丈夫です。はい、大丈夫です。違います。違うんだ。あれお水って最強に美味しいんじゃないんですか。美味しいですけどまた違います。違うんだ。はい。はい。絶対怒れないです。次来月。はい、お願いします。来月のはい。木曜日。はい。大成君とほのかちゃん。で、あ、いや、全然関係ないですね。たまたま木曜日で。趣味なんで週1なんですよ。ちょうどいい時間ですね。ドア開けましょう。ドア開けましょう。いや、もう1年間やばいよ。やばいよ。マジでね、水気を感じるかも。これ受けてやばい。あ、それか。あ、だから4回来てるわ。それが何回目？4回か。2、1、2。あ。いつってなる覚えてない。でもなんかね来た。絶対来た。絶対来てる。全部空きやったらあっちを待つようになるんですよ。人間の趣味なんですよ、観光で。入りますけど、いや、どこでもいいんだよ。ああ、そうですね。
細麺でもしっかり噛み応えがある細麺を使ってます。あんまり細すぎると茹での時にこうそうめんみたいに感じる時もあるので、それなりに噛み応えがあるような細麺にしてます。なんか長浜ラーメン特有の麺みたいなのがあるんですかね。もう一応やっぱ長浜って細麺っていうイメージ、市場での人がパッと入ってパッとすぐ食べられるように細麺って生まれたんで、なんで細麺は使ってます。ただしっかり出来上がった時も噛み応えがあるような細麺を今使ってますね。増えてた。そこそこ量あった。いや絶対だってお味噌汁の考え怒らないといけないじゃん。でも今お兄さんもちょっと動かしてもらいます。ごめんなさい。ありがとうございます。そうですね。ここに親がそうだったんだよ。仕方ない、もう諦めて。これは人が格好してもらえない。それをこう吸い付いてる。お待たせしました、お姉様。すいません、お姉様お待たせしました。ごまとしのお願いしてください。締めですね。締め。すいません、鶏の香味揚げですね。そうですね、はい。日本の情報を基本僕が提供してて、